おめでとうございます。この動画を見た後、あなたには毎月100万円を受け取る金運の流れが確定しています。はじめまして、龍神巫女の神楽です。あなたの周りには動画を見て龍神様の言う通りにしたら予想外の臨時収入が入ってきました。こんな人がいる一方で、自分には待てど暮らせど一向にお金が入ってこない、このような感情を抱いている方がいらっしゃると思います。なんで自分には入ってこないんだろうと思いますよね。今日は願っているのにお金が入ってこないあなたの悩みの正体を明らかにし、毎月100万円の金運の流れを受け取るお話をします。実際、龍神様に同じような悩みを打ち明けてくださった方は、悩みの正体に気づいた翌月に本当に約100万円の臨時収入が入ってきたそうです。動画の最後に龍神様へ直接悩みの相談ができる機会についてお話ししているので、最後まで見ていってくださいね。先に結論からお話をすると、あなたのもとにお金が入ってこないのはあなたが頑張りすぎているからです。頑張っているのは悪いことなの？どういうこと？と思う気持ちをそっと抑えて、このまま聞いてください。少し想像してみてほしいのですが、あなたは好きな食べ物や趣味に時間を使うとき、どのような気持ちでしょうか？必ずワクワク、リラックスした気持ちで心が踊っていると思います。そのようなポジティブな波動やエネルギーは、あなたの身の回りにいいことを引き寄せるにおいてとても大切です。では、あなたがお金を欲しいと望む状態はどうでしょうか？来月の支払いまでになんとかお金が必要なんです。お金が入るよう頑張って願ってしまっていて、実はネガティブや重苦しいエネルギーを発してしまっていたんです。どれだけ願いや思いが強くとも、ネガティブなエネルギーではお金の流れを引き寄せることはできません。これが願っても願ってもあなたのもとにお金が入ってこなかった正体です。願いは決して変えなくても大丈夫です。ただ少しだけ力を抜いてください。こうなればいいなくらい心に余裕を持つことが大切です。支払いが迫ってるけど臨時収入があれば代わりに今月末家族で焼肉が食べられます。このようにコメント欄にあなたの願いを書いてみてください。ポジティブであればあるほど龍神様はいい心のエネルギーを感じ、あなたを100万円の金運の流れへ導いてくれます。書けましたか？ではこのポジティブな流れのまま100万の金運の流れを確実にする龍神様のヒーリングへ移ります。力を抜いてより良い未来を想像し、ネガティブな未来は今ここに置いていってください。準備ができた人からチャンネル登録と高評価をして龍神様へ準備完了の合図をしてください。できましたか？では龍神様のヒーリングを始めます。
お疲れ様でした。悩みの正体が分かり、龍神様のヒーリングを受けたことで、月100万を受け取る金運の流れが確定しました。ただ忘れないでください。心の余裕がなくなると、必ずと言っていいほど以前のネガティブなエネルギーで願いを叶えようとしてしまいます。そんな時こそ、この動画を見返してポジティブで心の余裕を持つことを思い出してください。そしてここまで動画を見てくれたあなただけに、あなたが今抱えている悩みや運命を龍神様が直接読み解く龍神鑑定を無料でお送りします。冒頭でもお話しした通り、この無料龍神鑑定から月100万の流れをつかんだ方がいます。これまでに4万人以上の方がこの無料龍神鑑定を受け、ヒーリングを受けてから流れが変わった感覚があり、鑑定でその理由が分かりました。鑑定で伝えられたことを実践したら、翌月に予想外の臨時収入が入ってきて驚きました。など、嬉しいご報告をたくさんいただいています。無料鑑定の申し込みは簡単です。概要欄のリンクから LINE を追加し、メッセージに来た無料龍神鑑定のボタンを押すだけで完了です。一人一人直接鑑定するため、受け付けられる人数に限りがあります。毎月1000件以上の鑑定依頼が殺到しているため、枠が締め切りになる前にお早めにお申し込みください。無料で受けられるので、これまで一人で悩んでいた方も気軽にご連絡ください。あなたがいつか通帳を見て、嘘、本当に来たと声を漏らすその日まで、私は龍神様と一緒にあなたのその一歩を見届けます。最後まで見届けてくれて、本当にありがとうございました。